女優の浅野ゆう子さん。もう59歳なんですね。独身とはいえ、いつまでもお綺麗ですね。と思ったら、なんと、ご結婚されていたんですね。以前から、これだけの美人がなぜ結婚しないのか、芸能界の七不思議の一つでしたが、しかも、57歳にして初婚だったとは。逆になぜ今になって結婚なのか気になって調べてみると、そこには涙なしでは語れない理由があったのです。現在は大物女優の浅野ゆう子さん、実は芸能界へはアイドル歌手としてデビューしています。足が長くて股下99センチとか言われてました。日本レコード大賞新人賞を受賞したものの、これといったヒットも出ず、大成しなかったのは、浅野ゆう子さんの日本人離れしたスタイルが、逆に、同性からの反発を買ってしまったからだと言います。その類までな、ルックスが邪魔をしたなんて皮肉なものです。そんな浅野ゆう子さんの転機は、ドラマ、抱きしめたい、への出演でした。浅野温子さんと共演して、90年代ダブル浅野と呼ばれ、トレンディードラマの女王としてブレイクしました。当時、街中の女性がダブル浅野化して、晩年ボディコンだらけでした。しかし、あれだけテレビに出まくっていたのに、ある時からぱったりと見かけなくなったように思います。実は、その時期、その後の浅野ゆう子さんの人生に、大きな影響を及ぼす、とんでもない経験をされていたというのです。しかも、調べてみると、それだけではなく、彼女の生い立ちも、想像をはるかに超えたものだったのです。浅野ゆう子さんのご両親は、3歳の時に離婚していますが、父親は、田中角栄氏の私設秘書であり、タレント大悟さんの祖父である元総理の、竹下登氏の側近としても活躍された人でした。その人とは、大物政治家の石井一氏。そして、母親は、神戸の高級料亭の専属芸者で、竹下氏のお気に入りでした。後に、石井氏に身請けをさせたと言われていて、父と母はそういう関係だったんですね。ですから、明らかにされなかったんですね。3歳の時に両親が離婚。母子2人、親戚を転々としたことで、年齢以上に大人びていたし、芸能界に入らなければ、後がないという、引くに引けない境遇でもありました。実は、浅野さん、一度、結婚しようと思った時があったそうです。ちょうど、テレビから消えたあの時ですね。そのお相手とは、往年の大スターで、ドラマ、白い巨塔で有名な、田宮二郎さんの推し族の、俳優の田宮五郎さんでした。知り合ったきっかけは、同じ事務所に所属していたからだとか、長らく事実婚状態だったそうですが、田宮五郎さんは、バツイチで、その前妻は中尾明さんの姪で、離婚したが、子供もいたこともあり、浅野さんのお母さんは反対していたのだとか。そんな時、思いもよらないことが起こります。田宮五郎さんが、突然、くも膜下出血を発症して倒れてしまったのです。しかも、浅野さんの介護なしでは、生活できない状況になってしまったのです。そんな田宮さんは、知人に、今度結婚するなら、相手を絶対に幸せにしたい。自分が浅野さんを支えられるようになってから、プロポーズしたい、と常々言っていたそうです。確かに俳優としての格差は、歴然としていましたから、なおさら、田宮さんのリハビリに励む姿は、鬼気迫るものがあったそう。浅野さんは、そんな田宮さんをずっと横で、支え続けたのだと言います。しかし、そんな二人の苦労が報われる日は、とうとう来ませんでした。田宮五郎さんは、二度目のくも膜下出血を発症し、浅野さんにみとられながら旅立ってしまったのです。愛しただけなのに、なぜこうなってしまうのでしょうか。あまりにも、
切なすぎます。今までこれほど美しい人がなぜ結婚されなかったのか。ずっと不思議でしたが、やっとその謎が解けたような気がします。そんな辛く悲しい恋があったからなのですね。だから新しい恋をしても相手の男性に対して自分が重荷になっていやしないか負担ではないかとずっと怖かったのでしょうね。浅野さんのお相手は一般の方とはいえ、決断には勇気がいったことでしょう。あなたはどう思いましたか？浅野ゆう子さん、最愛の人の最後を見とるまでした。その辛い思い出を乗り越えるにはとても長い時間が必要だったということですよね。あのつぶしさんの裏にあったこれまでのことを思うと、何とも言えずやるせない思いがしました。ですがきっとタミヤさんも喜んでいると思います。これからも陰ながら応援しています。ではまた次回お会いしましょう。